ちゃんジャズクラブへようこそ。今回は三枚おろしです。まずヒレをハサミで切り落とし、次に鱗を取って頭を落とします。ヒレを取るのは鱗を取りやすくするため、頭を落とすときは包丁を斜めに入れるのがコツ。魚の頭のすぐ後ろには身がついているので、そこも起こすように包丁を斜めに入れましょう。内臓を取るときは肛門から腹を裂きます。臓器を取り出します。臓器を取り出したら次は身を洗います。血合いの部分は洗う前に包丁で切り込みを入れます。おろすときは骨が包丁に当たっている感覚を保ちながらさばきます。なるべく切る回数を減らすと綺麗にさばきます。血合いの部分と鱗があった部分を念入りに水洗いです。水分を拭き取って三枚おろしに移行します。腹の骨、真ん中部分の骨を取ります。ここからはノーカットで職人の魚さばきをご覧ください。魚を美味しく食べる仕込みの一つに熟成があります。魚を熟成させる場合は頭、尻尾、内臓を取り、ペーパーに包んで2日ぐらい置いてください。刺身にすると程よく水分が抜けて、しっかりと魚の味を楽しめます。プルコ引きするときは手前に持ってくるように動かしましょう。ちなみに魚を刺身などを手で食べることは日本では主流ですが、海外では滅多にないそうです。日本が島国であったことが独自の食文化を形成する大きな要因なのではないかと考えます。気になる方は千代田区国立国会図書館へどうぞ。調べ物はそこが最高です。違ったさばき方があります。そちらはまたのお楽しみに。三枚おろし完成。水分を拭き取り、ペーパーを下に敷いて冷蔵庫に入れましょう。身が崩れるのを防ぐため、必ず皮側を下にして保存してください。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。